もっとってか。ほら、ドラゴンでもこのくらいなら可愛いな。小さいからといって侮ってはならん。え？こやつらはとにかく動きが素早い。それにあらゆる属性の魔法を使いこなす。おおうわっ、おい、なんだよ、離れろって。なんだなあ、これめちゃくちゃうまいな。もっとくれよ。今誰が喋った？やれやれ、そのピクシードラゴン、お主の10魔になっておるぞ。10魔？おうよ、やっぱ俺の目に狂いはなかった。こんなうまいのが食えるんだったら10魔契約だってするぜ。よろしくな。またー